て見覚えのない寂しいところじゃな。果たしてここはメイドであろうか。背中からすっぱりと袈裟掛けに切られたと思うだが、不思議なことに怪我一つしておらねば足もついておる。あれは確か縄文前、雪の城様に狼藉者が突然切りかかり、思わずこの身を盾とかばって倒れたはずが。ここは何というところやら。あの世ならせめて迷わぬように誰ぞに問いたいものじゃな。ジンカラー、法の結界は国中に張られ、もはやどこへも行けぬ。悪逆無道の罰当たりに蛇物に代わって成敗いたす。わらわは濃州鏡の桃姫、お人違いでありましょう。うまくいったようじゃ。魂が抜けておる。来なされ娘も、箱根の結界を越えれば奴も動けん。術が破れ、体からこちらの魂が押し出されてしもうたわ。邪魔するのはあれに見える坊主らの仕業じゃな。その声、忘れるはずもない。あの夜、雪の城様を襲いし、狼藉者の声ではあるまいか。いかにもそういない。あの人たちこそが切った相手に乗り移るおぼろ流玉打ちの秘技。今やその五体のことごとくがこの伊豆名陣九郎のもの。おとなしく明け渡すか、さもなくば共に地獄に落ちるか。体一つに魂一つ、命において真羅万象の決め事よ。わしの霊魂が取り付けば、お主の魂は押し出される。雪の城の体を奪うはずが、割り込んだ姫君のせいでこうして小娘となって生きねばならん。情けはかけぬぞ。逃がさぬぞ、陣九郎。出家の身でありながら浅ましき姿になり果てたるわ。Hey!
桃姫の魂が見当たらぬ。先ほどの騒ぎに乗じてあの坊主めにかどわかされたか。術が破れたからには桃姫の魂に何があってもこの肉体の命が危うい。あれを野放しにはしておけぬ。すぐにも追わねばならぬというのに、グズグズしおって今菊目。まだこのか、刻限はとうに過ぎておるのに。いつもながら狐とは思えぬ見事な化けっぷりだが、待ちくたびれたぞ今月。申し訳ございませぬ。遅れましたのは感動参道に張られた結界を避けるのに大回りしたためにございます。嵯峨野からは街道に出られず、北に回り越中越後へ、次に飛騨から野麦峠を越えて信州に入り。もうよい。お前の話はいつも長すぎる。して例のものは持ってきたか。青州の刀匠千字村正、その御霊の宿る沖縄面、ここにお持ちいたしました。村正ほどの妖刀でのうては我がおぼろ流剣術の進化は表せぬ。すぐにも欲しい。行くふりでも構わん。では刃にまといつく切られた者の魂をお分け与えください。恨みの炎が村正殿に力を与え、鋼を赤く熱するのです。そんなものでいいならいくらでも用立ていたすぞ。手当たり次第に切り捨てて嫌というほど燃え立たせてくれるわ。されば村正殿も喜ばれ、新たな刀を次々と打たれましょう。社に収められた目を持ち出したのが狐仲間に知られれば、これもひとえに甚九郎様がため。妖刀と名の付くからにはそれ相応の触りがあってのこと。たちまち見入られ、人を切らずにはいられなくなりましょう。見入られることなく刀の容器を制して操る剣術がおぼろ流よ。畜生の分際でいらぬ心配じゃわ。いくら折れようとも鞘に収まれば血をすするためによみがえる。坊主らは道という道に網を張り逃がさぬつもりらしいが、神馬両断の村正があれば結界など物の数ではない。何はさておき、今は急がねばならん。墓場の堂でお前を待っておる間に面倒なことになった。東海道より付きまとっていた蘭海という坊主に玉写しの術を破られ、肉体の元の主桃姫の魂を取られた。あやつの口ぶりでは箱根を越え江戸に下る算段であろう。居所を探せ今月か。そんなことにはさせませぬ。お任せください。